知の方がもう、大勢いると思うんですけどもね、実はこの今日の開催日を間違えてましてね、来週の23日だとばっかりね、全員が思ってたんですよ。でね、気がついたのが1月ほど前でね、もうはがきを吸ってですね、23日のはがきを出したんですよ。それを受け取った方もねいらっしゃると思いますけども、それがね実は良かった。その中にね、23日にお出になる人のところにはがきが行ったんですね。私たちこれ出るんだけどねというふうなことでもってね、ぐるっと回って我々が気がついた次第でね、この中にいらっしゃるかもしれませんけども、本当にありがとうございます。もうね、今日この今日じゃなくてね、ずっと間違えてからね、もう考えるだけにも恐ろしいですよね。16日にね、電話がありますよ、こっから。どなたもいらっしゃらないと思いますで、みんな来週のつもりですから。電話を受け取ってもね、予定を入れてる方もいるでしょう。で、予定なくてもね、ここにとりあえず集まってもですね、お客さん来ませんからね、表で呼び込みしなくちゃいけない。もう無観客試合というのをやらなきゃいけないね。もっと恐ろしいのは来週ですよ。お客さん来週来ちゃいますからね。これはね、我々袋叩きに遭いますからね。もうね、それを考えるとね、本当に良かったとね、もう本当にみんなもう胸をなで下ろしているところでございます。どういうこのね、ことで、その日にちを間違えたかというのは特に原因があるわけじゃない、みんながそう思ってたんですよ。13回もやるとね、なんだか慣れた感じになるんですよ。ですからいろんな失敗がある13回ですからね。でうちのねこのメンバーにね大体ミッション系の大学を出た人が多いんでね、13という数字はよくねえんじゃないかこれからね、また5月が来年の10月とありますんでね、今度はこういう粗相がないようにしたいと思ってますけど、ね、でもう一つ、業務連絡がありまして表でね、中入りの時に落語のポスターを、皆さんにお分けしようと。これはですね、実は明治学院大学落語研究会50周年に、配った引き出物の残りなんですけどねそれでもね、立派な B2 のね大きなポスターですよ。でそれに落語のシーンが書いてあります。でね、そのシーンが何であるかというこの答えも小さくありますのでね、1枚300円で売ります、ただしお釣りございませんので、お釣りのないように、中には江戸っ子がね500円玉出してね、お釣りはいらねえよってなことを言うかもしれませんが、一つですね、限定15枚ということですね、残り少ないこのチャンスでございますので、一つお買い求めいただきたいと思いますけどもね、ちなみにね、絵は私の絵でございます。私本業はイラストレーターなんですよ。自分で言うとなんか恥ずかしいんですけどね。話は違いますけどもね、落語ブームだそうですね。本当かなと思うね。落語ブームってね、寄席行ってもそんなにお客さん入ってると思えないんですけどもね、落語ブームって言われましてね、これマスコミがなんかね持ち上げたんじゃないかと思うんです。一つはね、笑点という番組がねあるそうですけどもね、見たことないんですけどもね、噂ではあるそうです。それがね50周年を迎えたというね、50周年ですよ、一つの番組で。考えられないですよね。横の手を抜いて作ってるのか、それともねそんなにね、辺りの人はねなかなか見ない、テレビを見る人が少ないから長く続いてるのかどうか知らないけど、その
笑点が50周年だということで、おそらく日本テレビが持ち上げたんでしょうね。それからね、今深夜寄席ってのがあるんですよ。寄席がね、東京に、4軒かありますんでね、その寄席が終わった後、寄席が終わるってのは9時ですよ。9時の後に深夜寄席がね、あるんですよ。若い話家さんがね、こう出て、そこにね、若いご婦人がもう大勢集まってるんですね。それでもってこう大変な盛り上がりを見せてるらしいんです、それは。とにかく9時過ぎるとね、もう年寄りの時間じゃありませんからね、年寄りはほとんどいませんけどもね、若い人とね、やはり夜が強いですからね、出る人も若い人、見る人も若い人というのでね、異常な盛り上がりをしているってんで、伺ったことありますけども、普通の寄席はそんなことありませんよ。もうね、鈴本のね、雨の夜席なんてね、もう本当にいませんから、客席はこれぐらいあるんですよ。だけども、もう本当にね、もう気の毒なくらい、もう楽屋の方が多いくらいなんですから、皆さんね、せっかくの落語をこういう機会ですから、ここは入場料はタダですけどもね、一つお金を払ってね、寄席に行っていただきたいと思いますけどもね、それでもね、落語というのはね、あれですよ、この笑いというものがいくらかでもありますからね、これはそれなりに救いがあってお客さんがついてくるんですけども、同じような芸でもって講談というのがこれが悲惨なんだ。今ね、東京に講釈師って60人ぐらいいるんですよ。60人、しかいないんですね。ですから皆さん多分一生かかっても講釈師に会うことはないと思いますけどもね。でこれがね、ほとんど、半分以上がご婦人なんですね。女流の方ですな。なぜかというとね、講釈師じゃね食えないんですよ。もう一家を支えていけないんですね。男の仕事じゃないっつうんでね、ご婦人はね、別に一家支える必要ないから、それなりにね、こう、一応芸事でね、そういうところに出れますんでね、本当にご婦人が多いね、講釈の世界になっちゃいましてね、この後どうなのか分かりませんけども、この講釈なんていうのは昔はね、もう本当に流行ったんですよ。大体町内に一つぐらいね、いわゆる講釈場というのがあったんだそうでございまして、どうしてしばらく花形を見せなかったじゃねえかちょっと江戸を離れててね、どこ行ってたの？ちょっとそのね、なんだよ、もったいつけやんけど、それよりもさ、あれだよ、ほら、この先にさ、講釈の小屋ができたんだね。知らなかった？そうかい。いや、あそこさ、ほら、長いこと空き家だったろ。いや、いつまでも空き家じゃしょうがねえってんでね、少し手を入れて、講釈するようにしたんだよ。新しい講釈場ってない、人が入るね。それでもってよ、先生がうまくってね、それでもって話が面白いって言うからよ、毎晩俺だよ、流行ってるみたいだと。今講釈の先生誰が来てる？なんつったっけな、そうそう、後藤一だっつったかな。後藤一だ。どうして？後藤一さんっつうとさ、ちょいとこの赤ら顔でずんぐりした。赤ら顔でずんぐりしてるね。背は低いね。ここにほくろがある。ほくろがある。耳が2つ、当たり前だよ。後藤一だ。どうして？おいら今年26になりました。問題ですね。初めて女ができた。何を言ってんだよ。26にもなって女ができたもね、波の女じゃない。小間物屋のミーボ。おい、小間物屋のミーボって町内では小町と言われている。そう果ては夫婦になろうというところまで行ったんだよ。本当かよ。それが三月ほど前。三月ほど前にさ、桜屋の桜湯ってお湯屋のさ裏、あそこほら路地が路地ほら薄暗くって人あんまり来ないよ。だからそこでもってさ、2人でもってべちゃべちゃ喋ってたんだよ。そしたらさ、ちょうどそこにその後藤一山が入ってきてさ、これはまずいなと思ったからね、しょうがないからさ、
2人でね、日暮れのコウモリみたいにさ、お湯屋の壁にピターッとくっついてたんだよ。それに気がつかずに後藤一山が入ってきてね、入りになって入ってね、すぐにね、何か踏んづけたんだね。雪駄の裏ににんまりとつきし者は、泥にしては粘り気もこれあり候。剣踏んでなければいいな。講釈した見事な大行だね。犬の草のことを剣踏んでやると思ってさ、草履をね、月に透かしてみて、これは紛れもなく剣踏。吹くのもいいなもの。心当たりになすりつけてってさ、ふっときたの俺の鼻の頭だ。俺もわーっと大きな声出してさ、みんなもキャーって逃げちゃってね、それで後藤一さんもいなくなっちゃってさ、後に残ったのは剣君と俺の2人でだらしがないし腹が立ってなんとかしてやりたいと思うけど、まずさ、みぼうのことを機嫌取らなきゃいけないと思ってさ、それでもってこれしさ、またお風呂屋の裏に来てくれって言ったんだよ。そしたらさ、みぼうの言うことも無理はないわな。犬の糞で鼻を押さえつけるような人にとても出世の見込みはない。今までのことはなかったと思って諦めてくれって。2人の仲は剣糞のためにめちゃめちゃに。なんだよ、結局ダメになったのか。ここなんだよ。今度あったらさ、仕返ししてやろうと思ってさ、ちょうどいいや。手返してくれ。どうすんだよ。どうするって当たり前だよ。暴れ込んじゃう。講釈できないようにしてやろう。おいおい、そんなことしたらだよ、お前が臭い飯の民間を食わなくちゃいけなくなんだろ。俺だよ、早い話がその一段に講釈をできないようにすればいいのか。そう俺もね、1時間でも30分でも5分でもいいからね、講釈ができないように恥かきしてやらそれで気が済むんだよ。それならさ、そんなに手柄なまねすることはねえな。俺がちょいと知恵貸してやるよ。兄貴が知恵。それでは孫公のご家政をもってご尽力の。お前が講釈だってどうすんだよ。10銭用意しな。10銭どうすんだい。10銭持ってな、八百屋に行くんだよ。そこでもって胡椒の粉を買ってくる。胡椒の粉をさ、火鉢にくめて、その煙をかがしてみなよ。くしゃみが出て止まらねえや。講釈どころじゃなくなるよ。で、くしゃみの3つもしたところで言ってやんだよ。俺はな、講釈を聞きに来たんで、くしゃみ聞きに来たんじゃねえぞって言うんだよ。剣作らして帰ってくるったらどうだ。いいね。それ行こう。すぐ行こう。すぐ行こうってダメだよ。肝心なものはなきゃ。なんだよ、肝心なものっての。言っただろう。胡椒の子だよ。そうだ。胡椒の子だね。どれぐらい買ったらいいかな。そうたくさんはいいじゃねえやな。10銭まではいいの。10銭ね。どこで売ってんの。八百屋だよ。八百屋だ。八百屋で何を買う。この野郎。言ってるそばかと忘れちゃしょうがねえだろ。胡椒の子だよ。いくら買うんだ。なんだよ。どうもここんとこさ、物忘れが激しくてさ、神保町気味なんだよね。なんだい神保町って。それを言うなら健忘症だろ。一つもあってねえじゃねえかよ。しょうがねえな。じゃあな、あんた目安教えてやるよ。その目安ってな。忘れた時に思い出すな。一つのきっかけになるようなもんだよ。お前あれだろ、のぞきからくり知ってんだろ。のぞきからくりも大好き。大好きですよ。その中にさ、八百屋お七がある。八百屋お七もう18番。やりましょうか。いいようになったって。行き先が八百屋だな。でそのお七のほら色男、駒込吉祥寺胡椒の吉だ。そこで胡椒を思い出す。なるほど、そこで胡椒を思い出す。でいくらかこの野郎。10銭持って八百屋行ってこい。どうもね。俺がね、物忘れが激しいんだよな。兄貴が気が短いからね。どうにもね、どこ行くんだっけな。八百屋だ。八百屋。行き過ぎるとこだった。こんにちは。いらっしゃい。何を差し上げますか。いや、何差し上げます。あれだ。なんだよ。ね。知ってんだろ。知らないですよ。ほら、ここまで出てんだよね。
こまでこうあれだよこのちょっと覗いてって言いません飲んじゃったよ。しょうがねえ、やるしかないのかな。すまねえけどそこの棒を取ってくんねえかな。これですか。すまねえな。いやねえ、もうなんだろう。重視と言えば助かるに15と言った一言で100日100夜はローズマイ裸の馬に乗せられてこれを10銭ありませんよそんなあんた店間違えたんじゃないの。確かに親なんだよ。いやねまだあんのかよ。天魔町から引き出され先には静止神の森田町やつやま右に見て品川表を越えるならってこれを10銭ください。ありませんよ。あなたねいや違うこの人ね頭おかしくてこういうことしてるんじゃなくてうちに買いに来たものを忘れてこんなことしてる。いやあなた立ち止まらないよ。あなた立ち止まると他の人が立ち止まるから行ってはい思い出していやねまだやるのかよ。ここまでからしおきまで鈴がもぎりと突きに行ける二条新聞が竹やない中に立ってたの鉄柱これも10銭ありませんってあなたね忘れたらいっぺんうちに帰ってね誰かにちょっと大勢集まってきちゃったよ。いやちょっと押さないちょっと箱ひっくり返しちょっと誰か人参持って逃げたわ。ちょっと誰か捕まえてはいあと思い出していやねまだやるのかよ。花の七を縛り上げ千羽万羽の芝ヶ谷を山のごとくに積み上げて下から一度に火をつける。頼むから帰ってくれ。うち商売にならないから。八百屋怒ったのこれ。俺が今これをやってるのこれなんだ。覗きからくりでしょ。からくり10銭じゃないんだよ。からくりじゃないんだよ。これ何のからくりかな。俺は誰でも知ってるでしょ。八百屋お七10銭惜しいな。もうちょっとだよ。お七の色男なんていうの。お七の色男駒込吉祥寺小正堂吉田ですか。それだ小正10銭なんだよこの人。小正会に来たの小正売り切れだ。おい俺小正をいたすのに並大抵のことじゃねえんだとは。なくなったら仕入れとけよ。俺が来るの分かってんだから分かったんじゃないよ。よかったな。その小正ってさこう石鉢にくべて煙かぐとくしゃみ出るかな。そりゃ出るでしょうな。やっぱりそれだよな。なんか小正の代わりになるもん何かな。小正の代わりね、私はね小正じゃやったことありませんけどもねガキの時分にね火鉢のとこで居眠りしてるそのね火鉢にね唐辛子を入れて、それでいただれしたことあります。唐辛子でもくしゃくしゃ見てるからそれはすごいのが出ますよじゃあ唐辛子を10銭なんだったかね唐辛子10銭買うのにねからくりをね、一段語るっていうのもなあなたもね今時の人じゃないねどうもありがとう。10銭国王病大勢集まってんな。いえもうからくりやりません。もうやりません。いえ明日もやりません。徳さんじゃねえやね。明るいうち出てって暗くなっちゃってんだよ。どこ行ったんだよ。横丁の八百屋横丁の八百屋どっか引っ越したから嫌味言うなよ。もう行ったらさやっぱり何を買うか忘れちゃってさ
目安を教えてやったら、だからさ、目安を思い出したんだよ。しょうがないからさ、いやれ、おい、やったのそれ。一段かかったバカだね、おい。八百屋のに笑ってたろ。いや、褒めてた。なんつって、あなたは今時の人じゃありません。からかってんだよ。じゃあ、胡椒買ってきたのかい。胡椒は売り切れ。なんだよ。じゃあもう今日はやめる。その代わりにね、唐辛子を買ってきた。もう唐辛子もくしゃみ出るって。ああ、そう。じゃあすぐ行こう。いや、ああいうところはよ、常連ばかりなんだから。どこの柱はね、どこのご隠居、どこの壁を、どこのだよ、お年寄り決まっと、年寄りってのはもう座るとこ決まってんだから、早く行かなってとか、いい席取れないから、行こう行こうでね、講釈場、いらぬ親父の捨てどころと言いましてね、まあ若いご夫婦にとってはね、年寄り邪魔ですから。お父っつぁんは講談が好きだからってなことを言われましてね、小遣いをもらってやってまいりますんで、どうも甲州屋さん、いやいや毎晩欠かしませんな。いやいや三河屋さんこそご熱心なことで、しかしなんでございますね、ゆうべの真田幸村、いけませんね。あんな作戦に引っかかるというのも、幸村も大したことありませんななんてんでね、幸村の批判をしたりなんかします。お、誰だよ。はい、いらっしゃいまし。お、行けよほら。もっと前。もっと前へ行く。前へ行くと首がくたびれる。何しに来たんだ。そうか忘れてた。何落ち着いてんだよ。肝心のものもらわなきゃしょうがねえだろう。なんだい肝心のもんっての。火鉢だよ。俺タバコ吸わない。唐辛子コロッと忘れてた。姉さん、火鉢、火をどうされてね。おい、何やってんだよ。まだ講釈の先生上がってねえだろ。その上がる前からよ。だからこっち青めな、こっち。こっち青。唐辛子でも大丈夫。人で試すな。講釈師というのは、話し家さんと違いましてね、もう話し家っていうのはね、出てきた時からもうお客さんに満面の笑みを浮かべてね、もうこびるように出てきますけどもね、講釈師はそんなことをいたしませんな。もう胸を張って堂々とね、俺の芸を聞かせてやるってな顔して出てまいりまして、前に釈台というのがありますんでね、まあここにこう手をかけて横に胸を繰り返して、まあ偉そうに見えます。この咳払いも芸のうちというくらいでございまして毎夜読み上げておりまするのは、全国津々浦々谷々いずれに参りましても同じ見深き権力中心裏義士命名伝の噂です。本日後関はなにわ侠客伝長袖の大時吉、前関お人固めとして伺いますのは、軽減領となにわ戦記のお話。頃は慶長も相改まりましてあくる元那元年9月7日の日に候や大阪城中戦場地御御上段の間には内大臣秀頼公御左田には小保堂淀君、海沿いには大野道賢首里重之助一馬、軍師には真田左衛門の道雲の幸村道明せがれ大輔行正。
四天王の面々は木村長門の神重成長宗我部宮内の将優旗本親鈴木田隼人の将木の兼助後藤又両へもと継ぐ。四天番頭には伊藤丹後の神早野鍵の神やいずれも持ち口を幕張ったりしが今やおそしと相まったるところに関東型の同勢5万3000よき辰の一点をめがけて城中に攻め入ったり。ちょっと待って、今いいとこ。おい右棒の敵コロッと忘れてた。今に見ておれ。黄色い煙が舞台にもくもくもくっと上がりました。中でも先手の大将その日のいでたちいかにと見てやれば黒か黒かこれは大変失礼をいたしました。いやいや講釈の最中にくしゃみをするなどというのは言語道断。いやいややつなれ昨夜うたた寝をして風邪をひいたと見えます。いやいやもう大丈夫。中でも先手の大将その日のいでたちいかにと見てやれば黒川戻り黒川再三失礼をいたしました。一度ならず二度までも。いやいやこれでもってもう出納めと見えます。いや皆さんも風邪を召さぬようにお気をつけください。いや今年の風邪は引くとしつこいっていい加減なこと言ってます。下ではもうバカが一生懸命仰いで中でも先手の大将その日のいでたちいかにと見てやれば黒川落としの大夜略奪の形であてかのつもな枝ね打ったる五枚しころの兜をいくびできなし駒は何しよう嵐影という嵐影という名馬にて金福林の蔵をいてゆらりが人打ちまたがりはいよと裏方までつったりように電池の音のく大の以上これではとても講釈がやってられ半札と言いたいところだが丸札を差し上げますゆえどうぞ今日のところはお引き取りを。みんなぞろぞろ帰ってしまいます。さあ今の言ってるぞ。大丈夫ですかお前そうじゃねいや講釈し開拓し食べなきし俺はなお前の講釈を聞きに来たんじゃねえぞくしゃみを聞きに来たんだ頭に来たんだよ。そこのお二人さんいや他の方は気の毒だと言ってお帰りくだされたがお二方はなんぞは私に故障でも終わりかいや故障はないからとんがらしにしたる